あいうえお、いうえおは、うえおあい、えおあゆ、おあゆえ。始まったか。なんや、この疲れとる声は。ちょっと待って。しゅはい。ちょっとだけやって寝ます。よいしょ。あいうえお、いうえお。動いとる。いいけど、ちょっとだけ楽しみにしていたので、ちょっとだけやって寝ます。はい、続きから、おいおい。全然知らん配信サイトあったんだな。この記事はまた後で読むか。どっからだったっけ？校内もあるところ？ 5 月どっかに戦いに行った気がするんだけど、ちょっと。つかない。全然記憶が戻ってこない。江戸時代の頃に入ってくる個人が一人で手に入れられる情報の1年分と現代の人が得られる情報1日分が同じとかなんとかっていうみたいなツイートを、真偽のほどは全く定かではないですが、そんなツイートを見たような気がしますが、でもそれはそうかもしれんな。どうかな。はい。7月か。あっという間やな。まざく行きましょうか。資格試験は大丈夫ですか？アネットはもう持ってるかな。いや、ここか。名詞。かっこいいな。ほい。ナイス。ちょい。努力の成果が出ましたね。いいと思います。戦闘もして、あと10超えてる人はいないか。はい。いきまーす。はい。英雄の遺産か。すごい力だ。そうじゃのう。あの剣にはまった石と赤き光。いや、なんでもないわ。なんでもないのかのう。球長から推理クエストを受けよう。はーい。アビスに行けるのか。アビス、地下も行きたいな。敵の狙いを探して。はーい。舞踏大会、お茶会、盗賊団の根城。風変わりな旅行。流行だ。風変わりな旅行は僕が好きなTRPG のリプレイ動画だ。風変わりな旅行いいんだよな。久しぶりに見たくなってきちゃった。BCG が好きなんだよな。ダメだ、眠くてなんかふわふわしてるな。眠くてふわふわしてないいつもことやわ。こんにちは。あんたは毎日のよう何かを探っているんなら、もう少しうまくやった方がいい。敵の狙いを考えていた。敵か、私には関係ない。ガハハハ。闇、弓。どっちかやりたかったような気もするけど。今何使ってましたっけ、先生。弓か。弓やるのもいいな。あんたは毎日のはい。教員研修、弓やらせてください。感謝。まだまだ学ぶ。お風呂は、地下メンツと風呂入りてえんだわ。頼むわ。
落ち着いてほしい。はい、すいませんでした。あ、イエリッツァ先生や。相当腕が立つな。あ、はい。馬か、馬はいいんだな。すげえ鼻で割られた。来年の模造剣よく訓練をするもの、カスパルだったっけ？卒業の証、士官学校卒業生。誰だっけ？今鼻で笑ったやろ。楽しみだね。自分もそう思う。どうやらお前は俺と同類のようだ。落とし物なんかありましたっけ？特になんもなかったですね。移動。掲示板そこら辺なかったっけ？あれここの中はないのか？出ないとなかったかな。はい。あ、温室行っとかんと忘れるな。温室行く？ここか。イエーイ。虫取り食いてえな。はい。よいしょ。収穫じゃ！桃すぐり、野菜、ノアの実。ノアの実とアルビネベリーか。と、桃すぐりか。コドラ、西方酸、野菜、草の種。ほい。ほら。バー信号を離してほしい。すいませんでした。あれ困りましたね。そっか。先にディミトリのところ行って話聞いた方が良さそうだな。確か、なんかいろいろ情報を集めるクエストでしたね。忘れてた。うろうろする前に話を聞くべきだったな。はい。そうじゃんの。やはり自分の足で大修道院そうですわね。各所を探索してみるより他ないだろう。はい。それから修道院の方々に聞き込みだ。コンスタンツ。ある程度絞り込めたらまた相談しよう。了解。頼まれてくれるか？くれるか？缶の上がり方いいですね。敵の狙いが別にあるならば、あらかじめ対策を講じておく必要がある。まずは大修道院の方々に話を聞いて、手がかりになる情報を探そう。はーい。受けよう。電書袋の羽で受けよう先生もどうなんだ？敵の狙いに関するメモ7。帝王学の書。ディミトリにあげるのはなんか逆に失礼じゃないか。わからんけど。はい。トマシュさんおるやんけ。こんにちは。カトリーヌ殿と共に戦った彼女の持つあの光。すごい、何の違和感もなくトマシュさんなんだよな。あれ、話しかけられなかった。あれもう一回ディミトリに話しかけられるってことこれ。はい。もう少し他の宮中にはあったのかな。まだ集められる情報が足りないときに話しかけるとあれになるやつ面白かったな。武闘大会か。鶏肉めっちゃもらえるやん。やろ。先生聞いてくれよ先生。俺の親父訓練は毎日欠かさずやれ。存じ上げております。なあ、頼みがあるんだ。オッケーをスカウトか。課題協力か。マスコットとして欲しい気持ちありけり。真っ赤な増加。ちょっと待って、名前が出てこない。名前がマジで出てこない。ちょっと待って、名前が。やばいな。ちょっと、やばいな。なんだったっけ？この部屋が何ローレンツ！危ねえ。ずーっとイグナーツの名前が出てきてた。つしかあってね、相変わらず。すいませんでした。はい。はい、ありがとうございます。かわいいかよ。はい。
違う。あそこにいるメルセデスに。来週動員にはだとしてもありがとうございました。感謝。こっちペトラだ。やっほやほ。得意ですわ、いいな。そういえばやっほやほ。儀式の当日はちょっとお祭りいいね。スカウト、重曹全然足りてないよな。話したケーキ、贈り物。訓練用の何が好きだったっけ忘れちゃったな。落とし物もまだないし、課題協力で、ベレスにつける。あり。ね、一応スカウトしてみようかな。先生お説教なら遠慮しはい。魅力と、不術、重曹だと思ってた不術なんだ。マジ？儀式の当日はちょっとお祭りどうしよう。不術か。今回不術全然使わねえんだよな。でも仲間に、バルタザールみたい。はい。ありがとうございます。はあ、祭事の先生、もっと警護が厳重にそれとも鋭い。魅力と不術か。今のはあまりの衝撃で、さすがの物覚えの悪い僕でも一瞬覚えてられるな。はい。外地の不情報感謝。なんすか？フレンのために町へ出ていた。必要なものがあったのだ。大したものではない。君に頼みがあるのだが。我が数国の北部で信仰の盗賊団が村々を襲っているとの報告が入っている。古い塔を根城にしているようなのだが、それがどこか見当をつけてもらえないか？盗賊団の根城について情報を集めよう。騎士の間では、行けよう。騎士の間さっき言ったところだな。これそう。武術かナイス。武術か。武術って誰だっけ？アロイスと、パッと出てこねえな。食堂人いっぱいいますね。リハルトいた？本当？いたわ。わかる。ちょっと書庫で面白い本を見て、性病にある死生人の棺にはそれぞれ見てみたいな。わかる。映っちゃった。はい。よ。お菓子の材料を買ってきたんです。見回り中の戦闘に備えて持ち歩ける食べ物があればいいな。いい考えだ。そうでしょ？落ち着いてほしい。すみませんでした。なんだ今の。あれ、親父。やっほ。忙しだとしても女神最短の天に昇っていた女神様が地上にもそんなことはあるはずねえよな。なあとか言っちゃった。そうだね。式教わろうかな。ほりゃ。感謝。この過食ほぼ。料理長からの挑戦状。料理長特製、材料が何なのかわからない謎のメニューを特別に提供。好物料理に当たると効果アップ。誰かやる？みんな調子いいな。何が見たいんだっけ？なんか見たいの。ディミトリー。
リミ取りで難しそうなのは、A プラス。わあ、カトリーヌ先生めっちゃ見て。くそー。そうじゃない。普通に行ってみるか。リミ取りカトリーヌ。ほら。行くぞ。いや、でも C、そのさ、C から B に上がるときとか、いや、C とか、その、余剰になった分って、余剰になった新密度ってどうなるんでしょうね。わからん。内部の処理がわからん。なんとなく切り捨てになってるのかなって感じがしてるんだけど。耳取り。メルセデスが見たいかな。おりゃ。おりゃ。エリクスもどっかでなんか食べとくか。うまそうだな。これなら腹も膨れるだろう。あ、ダメだったな。結構これかなり大外しするのは初めてかもしれん。面白い。獣肉。獣肉か、なくなっちゃうけど、まあいいか。これはね、見たいですね。はい。ほう。食べることは好き。良さ。じみじみと良さを噛み締めてしまった。良さ。良さを噛み締めてしまうな。あれ、ローレンツいた？どこにいたんだ？どうでしょうか。いる？あれか。いや、大物はまあいいかな。アネラ先生、そんなところで何を？先生、素敵な騎士とお茶。町には死神。飛ぶやつお願いします。感謝。どうでしょうか。いた、ローレンツ。女神最短の儀、それに水を。贈り物じゃなくて落とし物。そうだ、カスパルに渡しとくの忘れたな。おい、真っ赤な増加。あとは特にないな。よっしゃ。そうだ。温室はもう一旦だった。じゃあ、こっちはもういいか。あと、あんなパイセンのね。はい。行きましょう。この、いいな。いい画面だな。はい、ありがとうございます。そうか。奥か。騎士団補充しとくか、せっかくだから。戦力補充。はい。感謝。じゃあ、またな。あら、先生、ゆっくりお話。ウエスト術お願いします。お願いを聞いてくれない？風変わりな流行。風変わりな旅行がすげえ見たくなってきた。いらっしゃい。買わない。なんだこいつ。女神の像使っとくか。毎回アイテム使うの忘れちゃうんだよな。西宅持ち物。ベレス持ち物。これで使えるんだったっけ？使う。なんだっけこれ幸運だっけ？魅力上がるやつなんか落ちてないかな。これはなんだっけ？あれが作れるんだっけ？アンブロシアってなんだ？守備か。守備誰かに使おうと思ってたんだよな。ディミトリに持たしとくか。ディミトリをガチガチにしてしまうのもありなのではないか。面白いですね。技2かもらっとこう。よいしょ。受け取る。で、アンブロシアをディミトリに受け取る。で、持ち物、アンブロシアを使う。ほい。
で、こっちも、秘伝の書を使うと。まだプラス2か。ほい。魅力なぁ。よし。いろんな情報を集めなきゃいけなくて。先生、お疲れ様です。はい。本日も異常なしであります。なんか、女神最短の儀ですね。聞いてると元気が出るんだよな、この声。いいですよね。結局、どなたが喋ってるのかわかんないんだよな。若い女の子がたくさん来るといいな。そうだね。先生、調査も重要で、万が一戦闘の敵が何者かわかりました。落とし物こんなかった。あっち側だ。厩舎の方か。お、フェルディナントじゃないか。なんか持ってる？フェルディナントも仲間にすっかな。してな。国会のし、キング、もうどう見てもマリアヌという感じでいいですね。あ、すいません。違うよ。違っても別にいいだろ。厩舎に火をつける物語では上等の手段だ。何とはなしに、しかし騎士団一つ頼みを聞いてくれたまえ。実は手違いで同じ茶器を2脚だっけ毎回迷ってる気がする。2脚も入手してしまってね。誰かこの器の価値がわかる者に譲ろうと思うのだが、適当な人物を見繕ってもらえないか？はいよー。さっきローレンツと話したから、その時は渡せればよかったですね。忘れてた。いや、こっちにも話したい人がいるのかな。いや、なんだこれ。ここ迷ってる。リミットリじゃなくて、なんだこれ。何が落ちてんの？コナンくん違う。あれヒューベルと話してないんだ。大聖堂行きましょうか。場所もやっちゃおうかな。ほい。そうじゃ。あれは今からその際にジェラルト、まさか20年前と変わらぬ姿でいるのはやばいって。と思ったけど、結構、なんで親父は、親父が20年前から姿が変わらないのなんでだったっけ？はい。肉も野菜も、本当はみんな等しく美味しいのです。それをやれ。それをみんな、やれ肉が嫌いだ、野菜が嫌いだなどと、せっかくの食材がかわいそうです。イングリッドが。好き嫌いがないのはいいことだ。かなぁ。へへへへ。これ何書けばいいの？悩み？書いたら解決してくれるわけ？吐き出すだけでも楽になるはずとか言わないでよ。好きなことを書いていいよ。はい。ラストいきます。洞窟組もあるんだ。嬉しいな。洞窟じゃねえ。なんでだ、あん中に。地下だよ。こう見えて、実はペガサスナイトに興味がありましてね。高いところからの眺めは実に快感でしょうな。しかし叶わぬ夢。そうなんだ。珍しいね。でも僕も乗りたいから気持ちはわかる。男だからねえ、僕もそう、もうその答えじゃなくて、でもどれが良かったんだろう。でもあれ見たことなかったな。面白い、いいですね。なんだったら良かったんだろう。バルタザールとハピはね、全然入れてもいいんだけど、さっきこの前やったから、じゃあ、ユーリスやったっけ？やった気もするな。コンスタンティとユーリスやったっけ？記憶がねえぞ。
まあ、いっか。もう一回バルタザールとハピで見よう。はい。あ、でも、いや、バルタザールとハピは見た記憶が、それもなんかちょっと怪しいな。ちょっと。記憶力が。歌うのっていいじゃんね。ああ。声量にだけは自信あるぜ。まだまだ頂は見えねえ。面白かった。今節の大修道院はなんかめっちゃ人おるな。そうだ。先生、すみません。こんな時なのにまだ心の整理ができてないみたいです。仕方ない。仕方ないかな。仕方ない。ありがとうございます。そういえばみんなまだ小さいんでこんな状況だけど。つらみ。つら味。先生、こんな時にやはりよくそれより女神最短の今だけね。そういえば何ですか？儀式当日は修道聖病には預言者で他に？いえ、特に何もありません。棺を見られる棺には儀式当日は修道院が一般開放され、この先の聖病も皆に公開されることになっています。セロスって、あれ？セロスって、レア様じゃないんだっけ？謎の帳面はアロイさん。アロイスいるな。どこじゃ？外か。ちょっと行くのがめんどくさいところにいる予感がしますぞ。あ、いたいた。そういえば女神の塔に入ったこと一応生徒は入っては逆にそれがまあ何しろ。武術か。武術やるか。どうですか？ヒルダを仲間にしたいですか？はい、したいです。バルタザールとの話の続きというか、どうなるのか見たいです。はい。ナイス。間に合うかなあ、武術大会のこと忘れたな。はい。贈り物。じゃねかった。落とし物。謎の帳面。おー。伸びが良かったな、非常に。あれ、こっちはもういないか、人が。武術大会か。忘れてた。やるか、武術。鼻で呼吸をするやつが多すぎる。いや、みんな鼻で呼吸しとるわ。剣術大会か。リミトリ行きます？リミトリやりだったわ。フェリクス C。行くか。レッツゴー。殺意が高すぎる。ナイスー。俺が出るまでもなかったか。脇がそんなに大胆に。はい。ありがとうございます。あれ？なんで感謝したの？ありがとうございます。ナイスー。いや、お前が出ないとどうしようもなんねんだ。感謝。強えな。
強すぎる待ってく無双しとるが回復入れましょう、さすがにすごいな最高ああ、回復しましょう。お願いします。弱すぎるな。一人だけ格好がセンシティブなんだよな。ありがとうございましたはい。鋼の剣プラス助かります。舞踏大会のやり方は分かっただろ。俺たちをどんどん挑ませてくれよ。説が変われば大会の中身も変わるらしいんだ。楽しみだぜかわいいありがとうございましたああ誰に何報告するんだっけこれ。下手くそか。移動が下手くそか。誰に腹出てしてるか。おや。よくやってくれた。どうも。あとはベルとまだ話してまいた。いいか。うちのクラスの子はドゥドゥがいたわ。ローレンツにお茶器か。忘れてた。敵の狙い。ディミトリのとこの話はまだ終わってないんだな。あと、忘れた。右上の存在を忘れてるな、いつも。3階だっけ？なんかめっちゃ落ちてるけど、これあれか。もう上がらない指導レベルのやつか。初めての栽培。どっちだ？こっちか。こんにちは。この書庫でしか読めない。ただし、ここに来るたまに修道院にある意味。地下に行くの忘れてた。もう、これでおしまいだと思ってたけど、あと地下だ。ワイの。忘れてた。レア様に教え込まない。どうしたんですか？ずっとピリピリしてるもんでね。精が見せる。えへへへ。えへへじゃないんだよ。はい、すいませんでした。あれスカウト？あんたか。先生、それが片付くまで。マジか。レベルが上がればいいのか。了解です。感謝します。もしや結構その訪ねてきてくれたのですか？風化雪月みんな感謝しますって言うから感謝しますってなるよねとても心配だ。私なら大丈夫です。教員研修。ほら感謝。贈り物古代の効果好きってなんだろうな。なんか裏名簿どこで見れるんだろう。なんかよくわかんないんだよな。ここじゃないのか。ここじゃないのかな。クラスがわかるようになってるってことこれ。右。違うかな。卒業の証じゃあ、あれじゃん。先生じゃん。こんにちは。ここに来る。こんなの見れるんだ。肩書き。これが、そうなのか。鍛錬、やがまいもの、針仕事。裏名簿これ？
違うような気もするな。わからん。贈り物。じゃなくて落とし物。卒業の証。イエイイエイ。あともう一人か。あれよ。こっちか。アンネマン先生か。こんにちは。まったく。何？確かに、この部屋には貴重な器具もあるが、我が輩以外には。なるほどね。あ、ディミトリに報告できると。落とし物。違った。この前渡したわ。もうねえわ。なんかあったような。はい。酔い止め。どう見てもマヌエラ先生じゃねえか。レオニーか。レオニーはでも今んとこいいかな。ツリルもで、ディミトリのところに行って、あとカスパルにもついでに渡しとくか。こんにちは。すまない。助かった。助かった。敵の狙いは絞り込めたようだな。果たして俺たちの推理が正しいのか。当日になればわかるだろう。当日死ぬほどいずれな。当日になればなるかな。はい。なるほど。教団にとって最も重要と言えるものがあり、儀式当日は一般に公開されるために平時に比べ侵入が容易になる。つまり敵の狙いは性病。目的まではわからないが、敵の狙いが性病である可能性は高いな。ダメかも。眠気に負ける。どうでしょうか。女神さ、それに水を差し。どうしよう。国会の書。違う。あれ？贈り物が間違えた。ほら、受け取れ。気遣いに関。あれ？合ってる。よし。借りができたな。助かったよ、先生。それにしても、茶会というのはいいものだね。あなたも気が向いたら親密になりたい人を誘って茶会を催してはいかがかな。いかがかなが言えねえ。いかがかな。いかがかな。いかがかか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 か。いかがか。いかがか。いかがか。はい。仲間をお茶会に誘えるようになりました。イエーイ。とりあえずこれでおしまいかな。あら先生、素敵な騎士。町には落とし物。酔い止めの薬草。とりあえずいっか。2円だけ見ちゃおう。そしてねーよ。いいよ。この天幕も破れているな。アッシュ、こっちの修繕を先に頼めるか。ディミトリーのは全部初めてだった。お任せください。毎回忘れてんな。悪いな。本当なら俺がやるべきことだが、作ろう間に日が暮れてしまいそうで。いえ、そんなに慣れていますから。僕にできることなら何でもお手伝いします。そうか。なら俺は差し入れでも買ってこよう。お前は確か甘いものが好きだったよな。はい。やっぱりダメです。殿下を行かせるくらいなら僕が行きます。なあアッシュ、もう何度も言っているだろう。そういうのはよせと。だからって自分の生まれた国の王族の方を顎で使うような真似はできませんよ。俺としては気軽に顎で使ってもらって一向に構わないくらいだし、正直なことを言えばその言葉遣いさえもやめてほしいくらいだ。
俺たちは対等な仲間だろ。これまでだって一緒に戦ってきたんだ。それはそうですけど、殿下は僕たち平民にとって雲の上の方なんですよ。普通に生きていたら顔を見ることさえ一生に一度あるかないかくらいで。やはりそういうものか。俺が王位を継いだこの角度いいな。各都市への巡察の機会を。そういうことを言っているんじゃないんです。難しいな。まあこれ以上の無理強いもお前を困らせるだけか。だが買い出しには行かせてもらうからな。お前には迷惑をかけているのだから。ダメです。天幕の修繕が終わり次第僕が買い出しに行きます。いや、それでは本末転倒だろう。なあ、そうだ。アッシュ、これはちょっとした質問なんだが、俺は普段菓子を食べないんだが、この木に食べてみるなら何がいいだろう。そうですね。予算を考えないなら僕はやっぱり砂糖菓子とか美味しいと。殿下、まさか今のは。よし、わかった。砂糖菓子だな。了解した。すぐに買ってこよう。殿下、すみません。せめて修繕は終わらせておきますから。めちゃくちゃ可愛いかよ。めちゃくちゃ可愛かった。ああ、よかった。もったいないな、これ B で終わっちゃうの。ねえ、寂しいですね。いや、よかったな。感謝。買い出し思ったより時間かかっちゃったね。そうね。アンがあれも買いたい。明治は物を選ぶのが上手だからついいろいろ買いたくなっちゃって。あ、でも明治だってなんだかんだ言いながらたくさん買ってたでしょ。あらあら、そうかしら。それは確かに。だって楽しかったんだもの、明治とそうね。せっかく街に出る機会だったし。そうだよね。でもそうね、なんだかいろいろと。アンの言いたいことはやばい、これはちょっと決まりすぎるなか。もうでもどうしちゃったの？アン、オートにいた頃からいろんなことが起きて、いろんな現実と戦わなきゃいけなくなって、そんな毎日が続いても。そうね、確かにこの先でも私たちならきっとなんとかなるんじゃないかしらね。でしょ？あらあら、それはメーチェの言いたいことは大体わかっ。あら、ねえアン、もうこんな時間。ああ、急いで帰らないと。メーチェ、待って、もうそんなのんびりしてると置いてっちゃうよ。脳に効きすぎる。ダメ、ありがとうございました。あら、アッシュ、アッシュ、なんだったっけ、騎士物語で知っているもん。繰り返し意気投合したんだっけ。そうそう。もしかしてキーフォンの剣は風ですよね。ですが、はい、古いもこうして。そうです。わかる。これ最後まで見たことあるかな。映画で見たことがない気がする。楽しみ。あっちの剣士だな。おっと、なら俺はあっちの傭兵だ。てやーくだこの野郎。掛け事してるか。いやいや、かけてねえんだ。だいたい言い出したのはお前じゃねえか。要は互いに過去をさらけ出し合って。ああ、それじゃあさっきも聞いたぞ。僕と同じぐらい記憶力があれなのかと思ったけど、これはあれですね。
ずーっと負け続けてますね。よそんなもん。よし。じゃあ俺純粋に生い立ちに興味が湧いたんだよ。アダルブレヒト家の歴代。アダルブレヒト家、アダルブレヒト家、答えは分かってんだろ。アダルブレヒト家。お前も珍しい紋章も、それとも待て待て、かけおうなあ、もうやめといたらどうだ。たとえ向いてなかろうと負けっぱなしじゃいられねえのが俺って男よ。泥沼じゃん。おいバルタザール。さっきまで二人仲。ああ、そうらしいな。相手も悪かないが。なるほどな。そりゃあ考え。例えば今俺とお前がだがどうしても勝たなきゃならねえなら、例えばお前の目を盗んで。なるほどな。お前なかなかめげねえな。なるほどね。引き際がな、引き際だよな、掛け事はな。とりあえずざっくり見て回ったかな。よし。探索をしまいにしてもいいはず。うりゃー、なんか忘れてそう。やりまーす。ウェイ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 、おーおーおー。やるの？寝るんじゃないの？そうだね。ねえ、寝ろよ。はい。重装と不術、重装は一旦置いといて不術あげるか。ベレス。不術。斧術。ヒルダ入れてーな。やっぱバルタザール見てーな。バルタザールヒルダが見てーんじゃー。はい。個別。なんかディミトリ開会したんだっけ？競馬じゃねえ、騎馬。競馬。なんだっけ？ああ。そういえばこの前見てたメンタリストも競馬の話だった。持ってわけじゃねえな。それ見てたから競馬になったのかな。あ、ドゥドゥに話聞いてねえ。ああ。まあいいか。まだ今月あるからな。馬やりますか。馬どれくらいいるんだったっけ？馬が、いるんだ。そろそろ新操術。槍が C あればいいから、進行も B プラスで、進行にして、じゃあ槍は一旦置いといて、進行と、目標設定、進行と、あとは、なんだったっけ？ちょっと待って、出てこない。牙じゃない。馬術。OK。個別指導を。まあでも一応馬やとか。A までいるんだ。大変だな。ナイス。お、素晴らしい。イェイ。あら、プラス4。お、いいですね。褒めると？ありがとう。少し照れるな。育ちがいい。ナイス。ナイス。上がったな。感謝。ルドゥの従事者に重装を上げていく。重装 C なんだ。もう結構上がってるな。フォートレスが B までいるんですね。頑張りましょうか。じゃあちょっと、重装を。ナイス。できていたな。褒める。褒めるようなことでもない。やる気上がってるんだよな。お、素晴らしい。それは上がりすぎ。すごい。すごいな。びっくりした。ありがとう。ナイス。すげえ上がったな。なんだったっけ？
エリクストリックスターにしたいんだけど、トリックスターの衣装が面白すぎて若干僕の心がぐらついてるんだよ。ちょっとあれは面白すぎる。逆にでも見たいか。うん、よし。こう。今すっと眠気が来てびっくりしたな。あ、そういえばドラゴン適性あるんだったっけ？あれで、今まで剣にばっかり気が向いてたから気がつかなかったけど、気候元から適性あんのか。へえ。全然気がついてなかったな。飛ぶ？ドラゴン乗る？でも今世はトリックスターにしようかな。どうしよう。トリックスターって剣 B 進行 B で、そうなんだよな。飛ぶには斧がいるからな。今節はじゃあちょっとやっぱりトリックスターを目指していきましょうか。剣 B 進行 B。剣が、はい、じゃあ進行やりましょうか。ナイス。なんか今月いっぱい出るな。今週か。ほい。褒めるな。できて当然だ。はははは。いいね。すげえグレートです。なんだ今日の季節。どうしたみんな。ありがとう。なんだっけ。ドラゴン。アッシュ君をドラゴンに乗せたい気持ちがすごいな。斧がドラゴンナイト、斧が B、飛行が C。飛行どんな感じですか？飛びますか？とても。お、いいね。なんか、本当にパーフェクトがみんな出るな。そういうことか。そういうことなんだな。照れますね。よし。役に。可愛いという気持ちが天元突破しましたね。シルバンは、重装だったっけ？そうだね。重装やりましょう。馬術と武術が今どんな感じ？斧が B プラス、重装が AA、馬術が B プラスか。おりゃ。馬に乗れる仕翼につけたら、馬の方、ナイス。あんまり褒めないでくださいよ。よーのとこがいいな。あんまり褒めないでくださいよ。いや、みんな今回調子がよろしい。メルセデスが、ダークペガサスに乗せてみたい。理学が B プラス、飛行が C。理学が B プラス、飛行が C。飛行もうちょっとで行きそうだな。こうやったら、そしたら、理学と進行両方、でも進行やっちゃおうかな。いや、でもそんなに、進行上げたいな。どうしよっかな。でも多分、地下試験パスレベルいくつなんだろうな。とりあえず進行上げちゃおうかな。ナイスー。アネットが、じゃあ次は次回イングリッドからかな。アネットは、バルキュリアとダークナイトで迷ってますね。相変わらずね。理学 B プラス、馬術 B。はい。理学と馬術。理学やろうか。でも馬術もな。やりましょう。ナイスー。見てく。うまくなってきたみたい。いいね。感謝。次回イングリッドから地下組へ。グループ課題飛行な
中業界。飛行、誰だったっけ？メルセデス。でもメルセデスちょうどいいんだよな、本当にな。メルセデスとコンスタンテ。はい。何でしょうか。あ、ちょっとまた見ないで選んじゃったけど、いいやつを選んでしまった。はい。昔から斧の扱いは結構得意なんです。力で勝負するのは少し難しいですけど、そこはドラゴンに乗れば補えるかなって。だから武術と飛行を鍛えたいんです。そうだね。目指そうね、ドラゴンナイト。目指そうぜ。ドラゴンボール。すっげえ古っ。びっくりした。誰？お茶会を開く？ちょっとごめん、誰だった？バルタサール？お茶会では招待した人物と親密になれます。また相手をうまくもてなせると、ベルスとその人物の魅力がアップします。相手がそうか。今回からアシストが入るんだっけ？楽しみ。会話が弾むと相手から話しかけられることもあります。最後までうまくもてなせると、相手と心よくまで交流を楽しめます。よろしくお願いします。腹筋が。顔はちゃんと見えない。腹筋はちゃんと見えない。ちょっと面白かった。ジンジャーティーとかですかね。ほい。どうした？いい儲け話でもあったか？金の話しかしねえな。好きだった茶葉だな。フォルスト？こっちの話さ。フォルストって何だったっけ？まあどうぞどうぞ。香るね。はい。危機一髪で助かった話かな。イエイ。おしゃれ。似合いそうな兵種。調子が良さそうだ。ギャンブルもいいんじゃないですか、今日。弾むんか。弾んだぜ。イエイ。ほら、ラスジア。中庭にいる二人。初恋？これからのフォドラ、どれもなんかピンとこねえな。初恋の話。中庭にいる二人？そうなの？じゃあこれからのフォドラ。俺は堅苦しい作法が好きじゃなくてね。好きな姿勢で初恋の話でいいんだ。はい。そうだね。応援するでいいんじゃないか。たしなめるじゃないんだよな。わかんねえ。いい茶をいただいたぜ。難しい。前もそうやと、たしなめるが良かったのか？魅力上がってる。ありがとうございました。難しい。いきます。ボロになってきたな。ありがとうございます。やっぱり歌うのって楽しい。この歌が女神様に届くといいわね。ありがとうございました。良さ味がすごい。フレンの誕生日です。行くぜ、お茶会。アップルティーか。面白いな。地下メンツが入ることにより、最初って大体フレンだったのが、バルタザールになるっていうの。だいぶ面白いな。修道院の謎についてかな。そうなの？危機一髪で助かった話する？そうなんだ。もう一回使っちゃったよ、今日。足からの眺め。猫の話する？イエーイ。ほら、行くぞ。お気に入りの場所かな？ガーンだな。すごい揺れてな。いいと思う。そうだね。さっきもうなずくが欲しかったんだけどね。
バルタザールのやつ、うなずく欲しかったんやけど、まあいいか。贈り物は特に今ないかな。まあ、フクロウの羽がワンチャンありますけど。か。ありがとうございました。とっても美味しいお茶でしたわ。かわよい。ありがとうございました。対戦感謝。なんかあります。ああ。今日は私がいいえ、今日はお姉様の足を引っグッドだな、十分やって。感謝。上がっとるのー。物覚えはいい方でね。早いとこマジで。早いところマジで魔法が使える職業につけたいな。地下試験パスいつから使えるんだろう。レベル、特級のレベルが分かってねえんだよな。進行が B だから、まだまだありますね。もうちょっとやっててもらうという形ですね。はい。ダメだ、スッと抜けていくな。寝るか。なんかクエスト系のやつないな。外に戦いに来て。寝るかと言いながら始めてしまった。愚か。親父、元気か。どこだ親父。いた。親父のすねをかじる。はい。女神さ天に昇ってそんなことあるはず。親父のすねをかじる。感謝。すげえかじったな。なんか落ちてる。感謝。ドゥドゥと料理したっけ？してみてえな。ユーリスこの前やったから、アルタザール、ちょっと待って、コンスタンツェとハピがいねえんだがよ。やろう。大丈夫かなやって。祝福のゼリーしか作れないけど大丈夫かな。ドキドキしてきた。私の魔法にかかればやべえ、自信があるタイプだ。味を整えられますわ。甘く。私に見ていろと。かわいいよ。甘くするだけでは足りないとでも。甘すぎると頭痛くなるんですよね。難しいところですね。可愛かった。感謝。アルタザールとハピしか好きな人がいないタイプの食べ物なんてある？そんなことある？びっくりした。いいけど。カトリーヌ先生も食べる好きだ。カトリーヌ先生。まあいいか。アルタザールとハピで食うのはそれはそれであり。好きなもんを食える。これはい。感謝。よいしょ。ねえ、それはいいとして。なんか前回やり忘れたっつったような気がするけど、なんだったか思い出せないな。あと、今あげたいのなんだっけ？オノか。オノって誰だろう？ごきげんよう。素敵な騎士と街には記憶がないぞ。そうですね、飛行お願いします。感謝。アロイス。性病じゃなくて、
でもダメだ。性病っていうたびに、その、性病の方が出てくる。どっちの性病はい。あ、なかった気がする。なかったわ。斧なぁ。どこだろうなぁ。あ、そうそう。ドゥドゥって話してなかったんだ。ドゥドゥ、おるか。ラファエルがおるよ。ドゥドゥ、どこだろう。ここか。こんにちは。修道士の仕事、ダスカーの人間、この状況で。理解を示さなくてもいいところなんだけど、理解を示してしまうんだな。優しいんだな。よいしょ。あ、もう始まってたのか。こんにちは。お願いがあります。はい。誰行こっか。うちで今強いのは、まあいいか。ルド送り出そう。うちのツルルは強いぞと。特産品、特に今出せるもんがないんですよね。あれ、最終試験パス買っとくか、どっかで。最終試験パス。すいません、最終試験パスください。あ、コンスタンツがいる。かわいい。特産品。上級試験パスか。ダークメタル。え？ダークナイト？あ、潜伏訓練できないんだ、まだ。出てないところがあるからかな。あ、近いくなせった。それだ。ボーナイトか。グレモリではないな。なんだっけ。あ、最上級試験パスください。輸送隊に送っといてください。なんだっけこれ。忘れちゃった。お。盗賊なんだ。特産品。最上級試験パス買っとく？お金余ってるかな。はーい。ありがとうございました。間違えた。鉄の剣ではないです。はい。特産品。潜伏訓練。ドゥドゥにはお風呂場にいてもらう。お風呂場の下でいいか。お風呂場の下に行ってもらう。よいしょ。はい。はい。じゃあ、信じて送り出すという形でね。よろしくお願いします。楽しいからやめたくないけど、そろそろやめないとマジで動けなくなる。動けなくなる。ユーベルトがいて。あ、セティス先生になんか襲われたはず。飛行かな？これはイングリッドか？イングリッドですね。あれ？こっちだっけ？あ、こっちだ。出た。そうだ。気汚い。町へ出ていた。教員研修。あ、斧もいけるんだ。飛行もやりたいけど、斧もやりたいですね。誰？はい、ありがとうございました。あと、レア様のとこ。あ、そうか、レア様に渡す贈り物欲しいけどねえんだな、何も。アルイスよ。アルイスに教わって。あ、合唱もやりたいな。あ、忘れた。あれ、地下メンツもいるから、投資もやりたいんだよな。悪漢から我が身を守る程度のことはできるつもりなのですが、周りが心配して一人で出歩くことがあまりできないのです。
いつか二人で出かけよう。ガーン。寒い日は着込めばいいけれど、暑い日は裸になるわけにはいかないわ。どうしたら暑い夏をやり過ごせるのかしら。水場で泳ぐと涼しい。日の当たらない地下で過ごす。しかもいいとこだったじゃないですか。はい。あれ、アロイ、ふふわ、ほへやふふ。女神の塔に入ったことはないんだな。武術。感謝。いっぱい上がった。助かる。ヒルダのためだけに武術を上げているからな。そういうこともある。あとご飯食べるか。いや、レア様に教わってこようと、レア行く。レア様の好感度を上げて、今度こそ、レア様のやつを見ると。はい。すげえチって言われてた。はい。動員研修。ここでね、あれがあると助かるんですけどね。進行にしよっか。進行もうちょっとで C になるな。理学もやりたいんだけど、どっちにしよっかな。進行。感謝。贈り物しとこう。贈り物。はい、これが袋の羽です。嬉しい。よし。絶対 S を今回は、でもそうか。どうしよう。結婚申し込むのどうしようかね。レア様行ければレア様かな。メルセデスはユーリス・コンスタンツェ見てえな。早くほいごいほ。いや、でも3回しかないんだよな。やる気が。ルドゥフェリックスってあるのかな。アッシュ、メルセデス。途中まで見たような見てないような。はい。オーダーメニュー。ディミトリアネット。懐かしいな。合唱どうしよう。まあいいか。シルバンとイングリッドは、次イングリッドからって言ったから、それはイングリッド上がってないわ。ドゥドゥフェリックスってあるのかな。わからんな。わからんけどもう何も考えたくなくなってきた。言葉が少ない。二人と面白かった。いいと思う。はい。支援が増えてる。ゲヘヘヘ。よいしょ。戦闘したかったな。はい。収穫じゃ。玉ねぎ、桃すぐり。緑色の花の種は一体何になったんだろう。はい。おりゃー。
1個ぐらい草の種入れときます。あ、いいじゃん。いい。地下、あと地下行くか。地下行きまーす。アビス。アビスの場所、わかりづらすぎんか。そんなおいそれと行くもんじゃないからいいのか。おいそれ。何も刺激が、脳に刺激がないとだんだん寝るな。だから眠いんだわ。寝ろ。はい。寝まーす。じゃあ、次回、地下探索からという形で、支援見ちゃおっかな。どうしよっかな。ベレス？楽しみです。楽しみですってお前、ベレスメデレテレスのエンディング見ただろ。帝国の時にそうでしたね。でも見るんだ。あるんだ。待て、犬。ひえ！誰のことだ？あまりに不穏なんですけど、ちょっともうちょっと本当にいいかも。わあ。フェリックス。貴様。殿下を愚弄す。そうだよ、本当にびっくりした。なぜそれほどまでに俺の故郷は、同胞たちは皆、ダスカー人や父も母も、人としてのあの方だけは、命を懸けてまで。それを世間ではお前は、奴に命を捨てろと言われたら捨てる。無用な虐殺、殺す。相手が無力な幼無論だ。フェリックス。俺は殿下の剣であり盾。そうだな。犬は犬でも言ったはずだ。殿下と付き合いの長いお前だ。聞きたいことは聞けた。ひどい。びっくりした。ディミトリとアッシュの支援を見た直後でもないけど、同じ CNC でこれってお前、とってもいいですね。はい。楽しい。これで終わるんだ。楽しい風化雪月。今日の風化雪月もおしまいということでね。地下。安心するな地下。はい、皆さんもいい。来週もまた頑張ってください。僕も頑張ります。最近寝る前にサボってたのでめちゃくちゃ。何をサボってたかというと、英単語を10個覚えるっていうのをやってたんですけど、相当サボったので土日かな。やろう。やってから寝ましょう。じゃあまたバイバーイ。めっちゃ眠い。バイバイって言った後にマイクを探し始め、あったマイクの電源。